い、どうも皆さんおはようございます。どうもおはようございます。どうも CCC でーす。今日はもう大変興味を引かれる企画をお持ちしました。カードゲームシリーズ。ああメンツがしっぽりですからね、港くん何も信じてないはい、このメンツですと安心してください。本日僕が持ってきたカードゲームはといいますと、某100円ショップダイソーに売っておりました。どうじゃないですかこちらおしゃべりカードゲームエリートイケメンマッチョやばい匂いしかしないよ。ダイソーってまずカードゲームあるんです。そうなんです。え、100円なのじゃん。100円なんです、これが。はい、このダイソーカードゲームはどれだけ面白いのかやってみましょう。それでは、It's Showtime。はい、ではルール説明していきたいと思います。お願いします。エリートイケメンマッチョ、もうその名の通りですね。カードはシンプルに3種類、エリートカード、イケメンカード、マッチョカードですね。この3種類のみの形成です。これをね、じゃんけんでまず親を決めます。親がお題を出します。例えば荷物がいっぱいで困ってるとか、でこれに対してどのキャラクターで、これね全員1種類ずつ持ってるのよ。エリートイケメンマッチョ全員持ってるんだけど、せーのでポンって出します。好きなカード、でそのカードで一番少なかった人が回答に答えられる。だから例えばここ3人がエリートを出して、りょうたがイケメン出してってなったら、りょうたが答えられる。はいはいはい、なるほどね。っていう感じです。で親のね出すお題も大事だし、それに対しての解決策を考えるこっちの頭脳も大事なので、もうほぼ俺らの力量によってこのゲームが楽しいかつまんねえかが決まるよ、ね、人任せダイソーねダイソーはやっぱ素材の力を発揮させようっていう。違うね、そこまでの楽しさはないんだよこのカードって言うな。だしこのレベルのカードをしっかりやるんなら、はっていうゲームちゃんとやらせてくれよ。今下出てます。絶対やってるのが楽しいわこのハートは、ね、これポイントでしょ。それポイントってどうやってもらえるんですか。その回答が良かったら、良かったらそうお題出して。じゃあもうそれもさじ加減です。オールさじ加減。だんだんダイソー感じていいな。というわけで一回じゃやってみようかね。やってみよう。じゃあじゃんけんしてお題を決める人をまず一緒。じゃあ俺がお題を出すので3人でどのキャラクターで答えるか。3人お題。はい、はい。これむずいな。お金がなくて家賃が払えないよ。そもそもチャンスって誰とばじゃなくない別に。そんな僕の悩みを解決してください。オッケー、いきますよ。じゃあせーのでポンと出してもらう感じ。いや、ちょっと待って、より楽しいゲームにするために掛け声作ろうや。エリートイケメンマッチョチョにしよう。だれマッチョチョって出した後、自分が出したやつのポーズして、エリートって、うん、エリートで、イケメンだったらちょっと決め顔してもらって、マッチョもマッチョ。あ、オッケーオッケー。せーの、エリートイケメンマッチョチョ。わー、届かれた。ダイソーよかった俺お台側で。でも全員バラバラということで、バラバラね。じゃあそれぞれのキャラでやってもらいましょうか、はい、じゃあパスからいこうか。はい、それじゃあ大家さんを口説いてタダにしてもらおう。おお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 お。じゃあ次、ゆうきくんのエリートでいきましょう。お金がなくて、家賃が払えないよ。え、そうですね、うん、消費者金融に行きましょう。いいね。じゃあ次、りょうたのマッチョいくよ、はい、お金がなくて、家賃が払えないよ。そんなもん、お前ら、俺の筋肉さえるわ。大家さん撃退しちゃったんや。あれやったら闇金借りて、俺がヤクザ倒しちゃってもええで。混ぜてるじゃん。あ、でもやっぱりね、でもね、こっち側のさじ加減だよ。やる人が面白かったら面白いんだポイントは誰ですか。ポイントはあずき。まあ確かにね。じゃあじゃんけんで、はい、2回戦、はい、行くでしょ。またや、一生お題行くやん。はい、行きます、お題。はい、はい、朝起きれないよ。はい、これでいきましょう。それでは掛け声と同時に出してくださいよ。いきます、せーの、エリートイケメンマッチョチョン。あ、イケメンが被りましたので、これ地獄だぜ、これ地獄だぜ今回。あ、一人やもんな今回。そうだね、マジか、なんだった今日だ。
朝起きれないよ。前日の睡眠時間は何時間ですか？僕は6時間、平均6時間から7時間の睡眠時間で朝すっきりと目覚めることができます。失格。はい、次いきます。はい、3回目行きます。はい、じゃあ、おからは道に迷っちゃったよ。いいねー。OK、行きます。せーの、えいかいかいまっちゃった。おい、イケメンさんです。ポーズ忘れてんだよ。はい、じゃあイケメンさん、俺かよ。道に迷っちゃったよ。まずは僕ん家においで、その後お家に連れて帰って。しかっ。お前んちのわからんで。よっしゃ、グーしょ、よっしゃ、やっとこっち側に来れた。おはようございます。昨日の晩ご飯が思い出せないよ。自力で頑張ってくる。せーの、エリートイケメン待っちゃっちゃ。おお。この場合は。この場合は全員でしょ。全員でも。はずきないごかし。昨日の晩ご飯が思い出せないよ。大体筋トレの後は鶏ささみだろ。おすすめや。思い出せない。昨日の晩ご飯が思い出せないよ。君はどうか知らないけど、俺はミートボール。あんた関係ない。あんたみんなさ、マッチョのこと自分バカだな。めっちゃおもろいよ。これ3倍嫌やな。ほんまに嫌や。昨日の晩ご飯が思い出せないよ。ピーマン。マッチョちゃうやん。じゃあもう3番のこと考えてくれよ。ほんまに勝者はりょうた。じゃんけんじゃあ、はい、一緒。うん、マジか。いきます。好きな人ができたんだけどどうしよう。片思いです。いきましょう。せーの、エリートイケメンマッチョちゃう。おーおーりょうたからいこう。はい。好きな人ができたんだけどアドバイスください。そんなことより俺にしなよ。焼肉デート。その方の名刺はいかがですか。R1 初戦。ちなみにリアルマッチョのタカ君だったらどう答えるんですか。僕、俺の二頭筋で挟んであげる。何をやってんの。納期すぎるよ。次100ポイントにしよう。デスレース。じゃあ、牛乳ちゃんでしょ。はい、こっちしょ。疲れてきたな。だいぶすい。今日の晩御飯、何にしようかな。行きましょう。エリートイケメンマッチョちょ。よし、さあ決まるな、これで。これ決まるね。じゃあ、ゆうき君から順番に行きましょうか。今日の晩御飯、何にしようかな。チャミスル。あっ。おい、なんで平泉出てくるんだよ。今日の晩ご飯何にしようかな。高い。ダサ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 い。酒シリーズ。酒シリーズ。すごいハードルが高いですね、ハスキ君が。しっかり締められるのか。いきます。今日の晩ご飯何にしようかな。酒のつまみに俺の筋肉三種盛り召し上がれ、パワー。勢い出しきった。終わり。ポイントくれ。僕グランプリが全然全然全然最後覚えてる。最後覚えてる。これ勝者はゆうきくんです。いや、もうすげえわ。さすがにこれ無理やった。ちょっとリーキしろかと思ったけど、お前がさすがに無理やった。力量の差が今こんなんだ。もういらんよこの2枚。マッチョゲームやで俺。マッチョやりたくなってるから。はい、わー、江戸時代にタイムスリップしちゃった。一番最初に何しよう。穴掘り。いいよ。やばい、やばい、ポンポン行こう。わー、江戸時代にタイムスリップ
ちゃった。一番最初に何しよう。スマホ。一番最初に何しよう。お母さんの電話。終わった。ポイントは終わる。ゆうきくん。終わんです。お前いつの間にかリーチになってるやん。先生、みなとちなみに何ポイント？お題ポイントもらえるんだろ。今のいいの。終わりたすぎてしょうがない。我が家にペットが欲しいな、何買おうかな。うわめっちゃいいな。もうこれトントン飲んでいこう。せーの、マッチョマッチョマッチョチョラストマッチョだったからね。はい、それではどっちから行く。自信ありか。あ、もうこっちから行く。聞いてるやん。行きます。我が家にペットが欲しいな、何買おうかな。ダメシアン。はい、次。我が家にペットが欲しいな、何買おうかな。ガンダム。はい、ラスト。我が家にペットが欲しいな、何買おうかな。サメ。勝者ゆうきくん。動画ご視聴ありがとうございました。高評価、コメント、チャンネル登録お願いします。僕たちは東京ドーム目指して日々活動しています。応援よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。 It's Showtime。 それでは終わりたいと思います。最後はあのマッチョ超のポーズで終わりたいと思います。 okay, okay. はい、それでは、皆さん本日もご視聴ありがとうございました。せーの、マッチョマッチョマッチョ。